うした？明らかにいつもと様子が違うな。なことね。おかしいだろ。橋も逆だし。そしてお前、自分が右利きであることを忘れて左手で食べてるからな、今日は。嘘だろ。嘘。つまんねえ嘘つくんじゃねえよ。バオン！父さんからつまんない嘘を取ったら一体何が残るって言うんだ。なんか残れや。息子として何か残ってほしいわ。うるさいもん。食べろ。ひたすら食べろ。もしかしてその食べ方、おい、お前恋してるな。恋？恋？はあ？はあ？俺が？はあ？何？はあ？な。なわけねえじゃん。あんなあれだ、リコなんてはあのおかしな名前のよ、生意気でよ、あの上目遣いにあの喧嘩売ってきやがった時の瞳がもうキラッキラしやがってよ、もうキラキラだったよ、本当にもうキラキラだったよ、あのもうあのもう星か、うん、満天の星空ですか、うん、満天の星空がもう瞳のその中にもうイントゥーザですか、イントゥーザテレファンです。もう食えねえこんなクソまずい飯。ベタボレじゃん。瞳がキラキラって言っちゃってるから。何なんだよ、なんでこんなにドキドキすんだよ。それは恋だよ。はっ、彼女のことを考えただけでドキドキしてしまう、それが恋というものなんだよ。恋なのかって、てめえ何してんだよ。わかった。わかったぜ。